中央に戻る前に少し休んでおくか。さて、周王に向かおうと思うけど、俺たちは反逆者ってことになってるんだよな。周王に入った途端、国防軍とか海抜軍に追いかけられちゃうのかな。しかし逆に捕まれば、申し開きとして本部長に会える可能性もなくはないか。その前に人格矯正されてしまうでしょう。いろいろ考えたんだけどさ、兄貴に会いたいって正面から乗り込むのがいいんじゃないかと思って。ユイと大胆。俺たちがいろいろ駆け回って秘密を知ってしまったことは向こうも分かってるだろう。兄貴はスメラギの家の名をすごく大事にしてる。だから俺を説得して取り込みたいと考えると思う。多分俺を反逆者にしたのも、そうすれば俺が兄貴に泣きついてくると思ったんじゃないか。そんな想像だけどな。兄貴はきっと俺が来るのを待ってると思う。わかりました。ですが戦闘になる覚悟はしておくべきだと思います。ああ、わかってる。カイトさんがユイとの話を聞いてくれるといいね。可能なら向こうから情報を引き出せればなおいいな。俺たちが知らない話もまだまだあるはずだ。そうですね。海抜軍のトップですし、評議会議員の中でも特に重要な機密を握っている可能性は高そうです。となるとやっぱやってみる価値はあるか。渡る？どうかしたか？ちょっとな、俺はここからどうお前らをサポートするか考えてたんだよ。ま、任せといてくれ。ああ、いつも通りよろしく頼むよ。それじゃ、周王に出発しよう。全然いない。ううん、隠れてるだけ。この辺り一帯国防軍が取り囲んでる。反逆者を待ち伏せてるにしちゃ違和感あるな。いかにも何か企んでますって感じだぜ。たとえ罠だろうが正面突破するしかないさ。とにかく海抜軍本部まで一気に。誰か一人こっちに来る。あれは…よう、ユイト。会いたかったぜ。ナギ！どうしてここに？どうしてだ？ずいぶんとのんきなもんだな。偉大なるニューヒムカに逆らうクズども。掃除するために決まってんだろうが。ナギと私たちを戦わせるのがニューヒムカの作戦ってこと？そんなのダメだ。俺たちが戦う必要なんてない。ナギ、俺と一緒に逃げよう。それから人格矯正を解く方法を探そう。矯正できるんだから元に戻す方法だって必ず。はぁ？寝ぼけてんなよ。これからお楽しみの時間だぜ。お前をぶっ殺して脳みそ引きずり出すんだからな。脳？もしかしてユイトの脳を手に入れろと命令されているのではないでしょうか？え？なあユイト、お前なら俺の頼み聞いてくれるよな。お前の脳みそよこせ！なんて力だ。
人格矯正だけじゃない、何らかの超能力強化処置を受けたに違いありません。くそ、なんで、なんでこうなるんだ。俺たち戦うしかないのかよ、ナギ。戦いたくなきゃそこに突っ立って、すぐに首飛ばしてやるからさ。ナギ、力を貸してくれ。どうせ抵抗するんだろう。せいぜいあがけよ。もっと俺を楽しませろ。力が溢れてくる。いつもに気分がいいぜ。チャクラムの動きを読み切れないときは俺の超能力を使うといい。ダッグ、ナギ、ナギの超能力は飛躍的に高い。痛えよ。待てよ。一瞬でも躊躇すれば命取りです。お前が、お前が死ねば。ユイトを殺させはしない。ナギを全力で止めるぞ。黙れ。どうだこの力。ナギ、どうしたんだ。一瞬様子が。ナギの脳、かなり負荷がかかってるはず。もしかしたら脳に異常が。どうぞユイタ。ナギ、バイアスは体質的に合わないって言われてたはずなのに。おそらく脳への悪影響の老化マイナスで超能力強化のためにつけさせられたのでしょう。そんなのひどすぎるよ。人を何だと思ってるの。このままじゃ、そう、せっ、やっ、力を貸そう。死んでくれないんだよ、ユイト。もうやめてくれ。
こんな戦い意味がない。黙れ黙れ黙れ、お前を殺すんだ。どうも手に入れる、入れなきゃ俺は。ナギ、どうした？違う、うるさい、命令するな。やめろやめろ。なんだよこれ、なんで俺こんな。ナギの脳こんなひどい。ユイト、動かしてはいけません。しっかりしろ。ああ、ユイト、俺は。ナギ、お前人格が元に戻ったのか。ごめん、俺わけわかんなくなっちゃって。お前を殺さないとって、誰かの声が。謝るなよ、お前は何も悪くない。悪いのは全部お前をそんなにした奴らだ。戦いたくなかったのに逆らおうとしたけど、苦しくて俺何もできなかった。お前を殺せって、従わないと殺すって言われて怖くて、俺もう頭ん中ぐちゃぐちゃだ。だからお前と戦うのは止められなかった。そうするしかないんだって思い込む。抗うほどに繰り返し人格矯正が行われたのだろう。なぜこんなむごいことができる。俺は大丈夫だ、だからナギが自分を責める必要はない。脅しだって怖がらなくていい、俺が一緒に戦う。ユイト、お前って本当、俺たちなんでこんなことになっちゃったんだろう。一緒に訓練生の時から頑張ってきたのに、やっと憧れの海抜軍に入って瀬戸隊に配属されて、またお前と一緒にバカやったりできるって思ってた。そうだ、瀬戸隊長、俺謝らなきゃ。でももう今さら遅いよな。もし死ぬときはカイと戦ってかっこよく散るんだって想像してさ、俺もヒーローになんて、それがどこで間違ったのかな。なあユイト、どっちにしても死ぬんなら俺
どうすればよかったのかな。ナギ、ナギ、な、ナギ、お前は間違ってない。間違ってるのはお前をこんな風にしたこの国そのものだ。不安になってた俺に、まずは一人前の海抜軍になろうってお前言ってくれたよな。俺、大勢の人を救いたいなんて言って、お前一人守れなかった。ごめんな。お前の無念は俺が、必ず俺が晴らすから。約束は絶対守るよ、ナギ。ユイト、大丈夫だ。ここに置いていくの辛いね。うん、後でちゃんとしてやろう。今は兄貴に会いに行かなきゃいけない。兄貴も政府の人間だ。ここで凪が俺を待ち伏せていたことにも関係があるのかもしれない。そんな、まさかカイトさんが凪を使ってユイトを狙ったっていうの？わからない。どっちにしろ会えばはっきりすることだ。海抜軍本部までの経路周辺、国防軍が集まってきてる。あっちはまだ反逆者捕獲を諦めてないらしい。お前らの相手じゃないだろうが、一応気をつけてくれ。それからユイト、無理はすんなよ。ありがとう、渡れ。それじゃあ海抜軍本部へ向かおう。海抜軍本部の中はどうなってる？渡る？聞いてるのか？え？ああ、悪い。進んで大丈夫だ、ユイト。渡る、なんか反応が悪いな。海抜軍本部前には誰もいないぞ。国防軍も海抜軍もいないなんて。本部に入ってからここまで何の妨害もなかったな。人払いされてるんだと思う。この部屋の中にいるのはスメラギ本部長だけ。やっぱり俺が来るのを待ってるんだな。悪いが、この先俺のサポートは難しくなると思う。
本部長との話し合い頑張ってくれよ。え、ネットが遮断されるってこと？いや、そうじゃないんだが、理由は後で話すよ。とにかくユイト、頼んだぞ。わかった、任せてくれ。よし、みんないいか、行くぞ。兄さん。やはり来たか。ユイト、セーランとのことでニューヒムカ政府に話したいことがあってここへ来た。兄さんなら政府の人間の一人として話を聞いてくれるんじゃないかと思って。そのためにはお前の身柄の保護が条件だ。反逆者認定も取り消してほしいだろ。だけど話の前に兄さんに聞きたいことがある。凪に俺を狙わせたのは兄さんなのか？だとしたらなんだ？そんな、本当に？しかし、奴は失敗した。散々強化処置もしてやったのに、結局出来損ないわ。凪を侮辱するな！ユイト！気持ちはわかるが。酷ですが、ここはこらえてください。なぜだ、なんでだよ兄さん。凪が、あいつが何をした？怪異化の秘密を知ったから人格矯正されたなどということはもう知っているのだろう。怪抜群隊員は超能力強化実験の被験体としてちょうどいい。それにユイト、お前を手なずけるためにもな。お前のその力、特別な重力操作能力を持つの、ニューヒムカにはそれが必要だ。友人をけしかければ観念して言うことを聞くだろうと思っていたが、本当にお前は俺を苛立たせる。俺の超能力のためにナギをあんな風にしたって言うのかよ！お前がおとなしく政府に従っていれば、私もこんな方法を取る必要はなかったんだ。反逆者認定された時にさっさと私のところへ泣きついてくれば、それなりの処遇をしてやったのに。お前は昔からそうだ。勝手に自分で物事を決め、勝手に行動に移して私の忠告など聞きもしない。スメラギ家の者としての自覚がまるでない。だから父さんもお前には話さなかったんだ。何をだよ。我々の使命はヤクモスメラギの悲願達成にあるということだ。ヤクモスメラギの悲願？余計なことだ。お前たちが知る必要はない。もしかしてそれは月と関係しているのでは？ヤクモスメラギは月からの最初の移民なのですから。お前たち、どこでそれを？トゲツ、私たちトゲツへ行ってニューヒムカが隠している情報をたくさん手に入れた。トゲツだと？姿を消したと思ったら、あんな奴らのところへ行っていたのか？最初に言っただろ、話したいことがあるって。トゲツの企みを止めないとニューヒムカも大変だ。トゲツのことなど何一つ信じるに値しない。まさか奴らの洗脳を受けてはいないだろうな？洗脳してるのはどっちだよ。俺たちはトゲツで聞いた話を自分たちで検討してある程度の確信を持ってる。黙れ。ヤクモスメラギの崇高な使命を知りもせず、トゲツの口車に乗せられたのだろう。お前たちに本当の歴史の一端を教えてやる。かつて月の人類は
人口削減を目的として我らが偉大なる層を地球へと追いやった。そればかりか断絶の帯を作り出し移民たちを地球に閉じ込めたのだ。え、断絶の帯は月の人たちが作ったものだったの？これだけでも月がどれほど非道かわかるだろう。深紅の果てにニューヒムカを建国したヤクモ・スメラギは決意した。己の代で成し遂げられなくとも構わない。いつか断絶の帯を消し去り月へ攻め込もうと。我らはヤクモ・スメラギの意志を引き継ぎ月へ復讐を行わなければならないのだ。復讐？それがヤクモの悲願なのか？そうだ！建国の父の意志にして遂行すべき使命。ニューヒムカのすべてはそのために存在する。これで分かっただろう、ユイト。お前のなすべきことがヤクモの子孫であるスメラギの者としての責務が。お前の重力操作能力を使えば断絶の帯を動かせる。月への道を切り開き復讐を果たす時が来たのだ。俺には断絶の帯を動かすほどの力なんて。サスで繋いだ全国民の脳を活用すれば可能だ。たとえ一般人程度の脳であっても何千何万の数を繋げば脳機能を大幅に拡張することができる。そうした数多の脳を超能力者に接続することでニューヒムカの戦力を飛躍的に高められるのだ。一般国民をサスでつなぐということですか？バカな！超能力者でなければサスには耐えられない。耐えられなくとも構わない。必要なのは脳という生体パーツに過ぎないのだからな。むしろ邪魔な意識など消し去ればいい。人格矯正の技術を応用すればたやすいことだ。ふざけるなよ！俺もみんなも道具じゃない！なあ兄さん、2000年前の復讐なんておかしいと思わないのかよ！俺も月の人たちはひどいと思う。断絶の帯を作ったり。でも全国民を勝手に巻き込んでいいことなのか？それがヤクモ・スメラギの意志だ。ヤクモ、ヤクモってとっくの昔に死んだ人じゃないか！ヤクモ・スメラギは生きている！兄さん、何を？あの方は周防の地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ！まさか、コールドスリープ？カゲロウと同じ？私も初めて父から聞いた時は驚いたよ。そして同時に悟ったのだ。自らの負う宿命をな。大人になれ、ユイト。スメラギ家の一員として理解しなければならない事情はいくらでもある。宿命？なんだよそれ。2000年前からの伝統だから、スメラギの人間だから。そんなのは思考停止の言い訳だ。俺は兄さんみたいになるつもりはない。自分の手で真実を探して見つけて自分の頭で考えて判断したいんだ。家の名を失うことになるぞ。構わないよ。スメラギの名前がなくても俺は俺だ。ユイト、お前。ここまで聞き分けがないとは思わなかった。仕方ない、力ずくで従ってもらうぞ。俺の話も聞いてほしかったけど無理みたいだな。悪いけどここで捕まるつもりはない。父さんに申し訳ないとは思わないのか？悪いと思うよ。けど父さんは多分分かってくれると思う。あのバカ者が。
が来る前に本部を脱出してセーフゾーンへ行ってくれないか。話って、いや、わかった。とにかく今は急いでここから逃げないとだな。これ以上本部にいるとさすがに目立つ。早くセーフゾーンへ移動した方がいい。周辺に人影はない。渡る、話とは何だ。一旦スウォーを離れて作戦を立て直すべきじゃないのか。いや、すぐに聞いてほしい話なんだ。実はな、さっきの本部長との会話なんだが、こっちの管制システムで取得した映像と音声を全部データとして記録するのに成功したぜ。なんだって？記録は禁止されてるって前に渡が自分で言ってたじゃないか。禁止されてるってことはな、やろうと思えばできるつうことだよ。いろいろ細工は必要だったけどな。なんて危険なことを。もしバレたら人格矯正どころじゃ済みませんよ。危険なのはお互い様だろ。足がつかないように注意したが、まあ確かに無茶やったから二度目はないぜ。そっか、サポートできないって言ったのはその細工に集中するってことだったんだね。兄貴との会話が映像データに。ユイト、フブキさんから託されたパスのことを考えているんじゃないですか。アラハバキにアクセスすればデータを全国民に送信できる。うん、吹雪連隊長の考えた作戦が実行できる。そうだよな。そしたら兄貴の立場は、親父の名前も地に落ちることになるだろうな。ユイト、ユイト、もちろんお前の家に関わることでもあるが、お前が一人で責任を背負う必要はない。俺は隊長の判断を尊重するが、結果を共に追う覚悟もある。俺たちはチームなのだからな。ユイトには辛い決断を迫っていると思います。でも皆ゲンマと同じ覚悟はありますよ。みんなありがとう。兄貴や親父が守ってきたものを俺が壊すことが本当に正しいのか、正直言って迷いはあるよ。けど俺は知ってしまった。だったら行動したい。これは俺がやらなきゃいけないことなんだと思う。荒葉木行こう。そして兄貴たちがニューヒムカが隠していた真実をみんなに伝えよう。分かった、みんなで必ず成功させようね。決まりだな。荒葉木へ入るルートは用意した。事前に吹雪連隊長が情報を送っててくれたんだよ。ありがとう渡る。映像データのこともやっぱり俺たちのオペレーターは頼りになるな。俺は俺のできることをやっただけだよ。よし、荒葉木の位置データを送ったぞ。みんなこのまま荒葉木へ向かおう。
吹連隊長のパス無事に通ってよかった。ここが荒はばきの中なの？昔社会見学で行った場所とはちょっと雰囲気が違う感じ。荒はばきはスウォーの地下に層構造で作られている。一般公開されているのはもっと上層の部分だな。おそらくここは荒はばきをコントロールするための制御層と呼ばれる場所だと思います。吹雪さんでも簡単には来られない場所ですから、僕もよくは知らないのですが。とにかくここのどこかから荒はばきへのアクセスが可能ってことだよな。周辺に怪しいものや人影はない。でもこの先はかなり広いみたい。わかった、何か見つけたら教えてくれ。まずはアクセス端末がありそうな場所を探そう。結局カイトさんにはセーランとの戦争を止める話聞いてもらえなかったね。あの感じじゃトゲツ絡みってだけで聞く耳を持ってくれなさそうだったからな。カイトさんびっくりしてたね。ユイトが反抗するなんて思ってなかったみたい。そうだな、自分でも驚いたけど言いたいことが言えてちょっとすっきりした。これまではあまり本部長と本音でやり取りする機会はなかったんですか？全然、なんか遠慮もあってさ。兄貴は昔から親父の後を継ぐって言って俺とは全然違ったから。兄貴も自分の信じるものに従って行動したんだと思う。だからって許すことはできないけどさ。兄弟であっても相互理解が叶うとは限りません。僕の兄さんもつかめない部分が多くて。カレン元連隊長はうちの兄貴より手強そうだ。弟同士苦労するな。そうですね。中地の方向から何か来る。これは怪異？何？ここは人が出入りする場所だろう。なぜ怪異が？こっちでも確認した。まさか侵入に気づいてどっかからおびき寄せたのか。もしくは、いえ、考えてもしょうがないですね。注意して進むしかないな。荒はばきの中は通信状態が悪いな。映像データの受け渡し。時間がかかるかも。了解、なんとか急いでくれ。ここは行き止まりだが、橋を下ろせば道を作れそうだ。みんな離れてくれ。でもあの橋跳ね上がってる。ってことはここはユイトの出番じゃない？よし、うまくいった。これで先に進めるぞ。荒はばきの中に怪異がいるってどう考えてもおかしいよな。うん、こんな閉鎖された空間にいるなんておかしい。誰かが、ううん、なんでもない。素早いやつだな。さっそううまく使え、ユイト。スピードにはスピードで対抗だ。今だ。見えてたから。油断したか。さすがだな、つぐみ。コツを教えましょうか。Yeah!
やっ、それ、さっ、あっ、おっと、やっ、やっ、そら、こいつで、やっ、力を貸してくれ、えやっ、と、あっ、よし、これでいい。次だ。コツを教えましょうか。どうぞユイタ。力を貸してくれ。これ火の
攻撃を受けて体に着火すると体力削られるからな。気をつけてくれよ。それ畳みかけるぞ。やったか。コツを教えましょうか。倒れてるメンバーがいるな。このままじゃ危険だ。任せろ。聞いてください。この操縦してみる。映像はまだか。データは準備できた。でも通信状態が悪くて送るのに手間取っちまってる。もうちょっとだ。それぺちゃんこだ。コツを教えましょうか。橋がありますよ、ユイト。あれを下ろせたら先に進めそうですね。慎重に。
効いてる。今の星は弱点か。それまだよろしく。コツを教えましょうか。もう油まみれで動きにくすぎだよ。Yeah.
せい、畳みかけるぞ。やったか。僕の超能力を使えばこの先に進めそうですよ、ユイト。どうぞユイト。精神統一だ。貸してくれ。油断したか。花火、大丈夫か。ありがとう。大丈夫。今の場所が弱点か。
まみれなら火をつけたら燃やせそうだな。決める。よし、これでいい。いや、今だ。取れ。いや、貸してくれ。いや。どうぞ、ユイタ。任せろ。今の場所が弱点か。
ルカ頼む。コツを教えましょうか。油みたいなものをかけてきやがった。あれを食らうとベットベトになるぞ。任せろ。コツを教えましょうか。
を貸してくれ。ルカ頼め。敵の動きよく見えた。あれが荒はばきのアクセス端末か。ユイト、送った映像受信したか。渡る？通信悪いから。アクセス端末の通信に干渉しないように、この周辺は外部通信を遮断しているのかもしれませんね。映像データ大丈夫？ここまで来て。通信障害で受信できませんでしたじゃシャレにもならないぞ。確認できた。よかった、ギリギリなんとか受信できたみたいだ。あとは荒はばきに接続して送信するだけか。また椅子型の端末。ユイト、アクセス端末の操作私がやろっか。いや、俺にやらせてくれないか。俺が自分で実行したいんだ。わかった、でも気をつけてね。
無事に接続できたみたいだね。海抜群のシステムと似たような感じだな。よし、映像データのアップロードもいけそうだ。これを全国民の脳を対象に送信するんだな。荒はばきからのデータ送信は全国民への一斉強制アクセスになります。年齢や性別、そして本人の意思に関わらず、先ほどの映像を、真実を見せつけられることになる。一人一人がどう思うかは予測できません。それが真実であれ、傷つく人は大勢いるはずです。ああ、分かってるよ。どうして教えたんだ。知りたくなかったと怒る人もきっといる。それでも俺はみんなに問いたい。この真実を知ってどう感じるのかって。父さん、兄さん、勝手してごめん。でも俺は自分の選んだ道を行くよ。我らはヤクモスメアギの意志を引き継ぎ、月へ復讐を行わなければならないのだ。うまくいったかな。私たちにはデータが配信されてないみたいだけど。ここは通信が遮断されてるから。あ、そっか。でも配信中の表示はちゃんと出てるね。ニューヒム家の国民全員がこれを見ているなら、今頃外は大騒ぎだろうな。政府も大混乱でしょうね。まずは保身に走るだろうとは思いますが、おそらくは兵の動揺も激しいはずです。セーランとの戦闘どころではなくなるでしょう。ニューヒム家とセーランの争いがやむなら、まずはハードルを一つクリアってところだけどな。この映像はきっかけだ。ニューヒム家がこれからどう変わっていくのかまだ想像できないけど、あとキュームは渡月の暴走をどうやって止めるかだな。状況を確認して次の作戦を練りましょう。ひとまず外へ出た方がいいかと思います。そうだな。カイが来る可能性もあるし、急いで脱出しよう。じっとしていろ。ユイト！やらせるか！小バイどもが。カレン元連隊長。兄さん、どうしてここへ。今さらユイトの超能力をコピーする気なの。不意打ちが失敗したなら賞賛は薄いぞ。分かっているはずだ。俺がその気になれば貴様らを一瞬で消し炭にすることもできる。ユイトの超能力が必要なら脳が損傷するような攻撃はできないよね。だからどうした。獅子を一本ずつ潰してやろうか。ユイト、五体満足でいたければ超能力をよこせ。なぜ俺の超能力を狙うんですか。説明する必要はない。今さら念力を狙うとは思えない。カレン元連隊長は俺の超能力が何なのか知ってるんだ。こんな場所まで俺の超能力を取りに来るなんて、何かを企んでいることは確実だ。それが何なのかわからない以上、抵抗します。俺に無駄な時間を使わせるか。すぐに従わなかったことを後悔するんだな。手間をかけさせるな。カレンと戦うなんて無謀すぎる。だけど怖いけどやるしかない。ユイトを守らなきゃ。ルカ頼む。何を考えてるんだよ兄さん。もう僕には兄さんがわからない。
できないな。排除するまでだ。ユイト、ヒースさん、何今のは。前に戦った時より攻撃の威力も切るも押してるような。セプテントリオン君の進化は止まらないってわけか。けど俺たちだって前よりは成長してる。あがいてみせろ。はずだ。消えろ。屈服させてやろう。見えてたから。さすがだな、つぐみ。そしてやる。ノロマメ。それ。だ。消えろ。あれだけの超能力を操れるなんて。ふん、思ったよりもしぶといな。これでも場数を踏んできたので随分戦い慣れました。確かに兄さんは多くの超能力を駆使できる。でもそれを処理する頭脳は一つだ。複数名を相手取れば処理の遅れる場面が必ず出る。兄さんの思う通りにはいかないよ。引いてもらえませんか。俺たちはこれ以上戦いたくありません。何を勘違いしている。そのセリフは勝者のものだ。そして貴様らは俺に勝てない。ここでは絶対にな。侵入を受けた。一体何に。何これ。体が超能力も使えない。このケーブルは荒はばきからか。うまく侵入できたようだな。兄さん、一体何を。頭痛が。なんだこの感じ。どこかで覚えがある。これは。そうだ。
の超能力と共鳴した時、あの時の感じに似てるんだ。ユイト、どうしたの。まさか脳の深部まで侵食を受け、言葉も発せられないのでは。あらはばきが俺を操ってるのか。誰かの意志を感じるけど、誰なんだ。超能力が勝手に発動。くそ、ダメだ、止められない。まさかカレン元連隊長の目的は。また初めからだ。アリス、消えた。瞬間移動か。いえ、今のは。あの人は時間跳躍をするためにここへ。ユイト、しっかりして。ユイト、なんだここ。俺は、どうしたんだっけ。君は誰だ。俺は誰だ。誰。俺は、僕は、これは何。ユイト、説明してる時間がないの。これをつけさせて。あなたは生きるのよ。
俺どうして今一体何が。父さん、ナギ、ユイタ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 、呼んでる？俺を？ユイタ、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 ユイタ。そうだ、俺は帰らなきゃ。みんなのところへ、きっと待ってる。これは、お母さん、ユイタ。思い出した、お母さんの笑顔、優しくて温かい記憶、思い出せてよかった。ユイト、目が覚めた。カサネ、それにみんなも、なんでここに。花火、落ち着けってどうしたんだ。なあってば、花火。体に異常はありませんか？頭痛や吐き気などは。大丈夫だと思う。意識もはっきりしてるし。一体何があったんだ。兄さんの襲撃を受けたことは覚えていますか。ああ、それから荒はばきの侵食を受けて超能力を無理やり使わされて、それからどうなったんだ。この辺りに大地震が起きて、ユイトが倒れるのと同時に兄さんはどこかへ姿を消しました。ユイト、頭を抱えて苦しがってた。でもどうすればいいかわからなくて、そこにカサネたちが来た。駆けつけた時はもう大変よ。つぐみちゃんは真っ青、花火ちゃんはユイトにしがみついて号泣してるし、ゲンマやルカまで顔色をなくしていたから、てっきりユイトが死んでしまったのかと思ったよ。そんな状態だったのか。でもどうして重ねたちが荒はばきに。彼は私の超能力を無理やりコピーして、その後ユイトを追って瞬間移動したのよ。どうも私だけじゃなくて、ユイトの超能力も必要だと考えたみたいね。重ねと俺の超能力、レッドストリングスのことだよな。そうよ。結局カレンの目的は不明だったんだけど、とにかくあなたに警告しなきゃと思ったの。
でも荒葉木内部は通信ができないと分かって急いで駆けつけたというわけ。渡るの助けもあってね。ユイタ、あなたは意識と記憶が失われかけていてとても危険な状態だったのよ。自分がどんどん消えていく夢を見たけど、あれは現実だったんだな。でも重ねがね、私たちの記憶を使ってユイトの記憶を再構築しようって思いついたの。記憶の再構築？ユイトとサスでつながった時に共有した記憶や共に過ごした記憶でユイトを形作ろうとな。みんなでサスケーブルをつないでユイトの中にデータ化した私たちの記憶を送り込んだ。記憶には持ち主の主観が混ざるわ。さまざまな人格の記憶を混ぜるのは人格矯正に近い技術で危険な行為だった。正直に言えばうまくいくかは賭けだったわ。でもみんなの協力があってあなたは奇跡的に目覚めた。意識が戻ってよかったわね。そうか、俺何もかも失っててもおかしくなかったんだ。今俺の中にある記憶はみんなが保存してくれてた俺の記憶をつなぎ合わせたものなんだな。ありがとう。本当に頭は痛くない？何か思い出せなかったりしない？大丈夫だよ、記憶はちゃんとある。体の調子もおかしくないし。ユイト、記憶がちゃんとあるってことは昔のこと、例えば私たちに会う前の記憶もあるの？え、ああ、あるよ。でも確かにみんなの記憶をもらったんなら昔のことを覚えてるのは不思議だな。僕たちの持つ記憶以上の保管が行われた？それとも運よく消えずに残っていたのでしょうか？もしかしてあの時のみんなでサスをつないでいた時、外部サーバからの通信があったように感じたのよ。ユイト、あなた外部サーバに過去の記憶を保存していたの？いや、そんなことはしてないぞ。どういうことだ？そう、あれは何だったのかしら。ユイトの古い記憶も保管されていることに関係がありそうだけど。どうやら我々の記憶をつないだというだけでは説明のつかないことがあるようだね。気になることは多いですが、そろそろ移動しませんか？ここに長居するのは危険だと思います。そうだね。ユイト、動ける？ああ、大丈夫だ。重ねたちも行くだろ？ええ、荒葉木に用はないわ。あなたが無事でよかった。一緒に脱出しましょう。カサネ、いろいろあったけど俺、外出禁止令が出ています。市民の皆様は不確かな情報に惑わされずに自宅または屋内で待機を。今まで騙してたの？何が不確かな情報だ！もう騙されないぞ！皆さん落ち着いてください！許可のない外出は控えてください！国が私たちを騙していたのよ！一体誰があなたたちを信じられると思うの？想像以上に混乱が広がってるな。セイランの反乱でただでさえ不安が広がっていたもの、あんな映像を見せられたら動揺して当然よ。ナギがいない。国防軍が連れて行ったのか。後で渡りに確認してもらおう。お前たちも一斉送信の映像は見たんだな？ああ、渡月で知った情報も多かったが、本部長の口から語られると
やっぱり重みが違ったな。こうなることは分かってて荒はばきを使ったんだ。俺は自分のやったことに後悔はしない。後悔しないようにこれからニューヒムカを変えていかなくちゃいけないんだ。こっちに誰か近づいてくる。敵か？え、本当に？よかった、ようやく会えた。探したよ、みんな。吹雪連隊長！心配していましたよ。旧海抜群病院で別れて以来ですね。間一髪のところ彼に助けられてね。気づいたらセイランにかくまわれていたよ。セイランに？よく無事とは言えませんね。怪我してるようですけど大丈夫なんですか？心配はいらない。それよりもユイトに伝えたいことがある。俺に？トゲツから君に追っ手がかかっている。早めに気づいたから撃退できたが次もあるかもしれない。注意してくれ。トゲツが出した追っ手、それを吹雪連隊長が一人で撃退したんですか？僕は口を動かしただけだ。直接戦ってくれたのはセイランの軍勢さ。セイランを動かしたのかよ。簡単に言っちゃってるけど一体どんな手やら口やらを使ったのかね。やっぱり重ねだけじゃなくてユイトも狙われているのね。とにかく無事に合流できた。お互いに聞きたい話はあるだろうし、アジトで情報共有を行わないか。その状態で歩けるんですか？ずいぶん無理をしているようですけど。寝不足はたたっているかもね。でも今はゆっくり休んでいる場合じゃないだろう。まずは安全な場所で。これまでの吹雪連隊長、大丈夫ですか？あまり騒がない、人が集まる。みんな吹雪連隊長を休ませるためにもひとまず俺の隊のアジトへ行こう。ユイトたちはこんなところにアジトを持っていたのか。うちのアジトと同じタイプのユニットみたいね。作りがそっくりだわ。吹雪連隊長の様子はどうだ？応急処置は終わりました。鎮痛剤が効いたようで今は眠っています。超能力を酷使したみたいで疲労も濃かったわ。目覚めるまでは安静にしておいた方が良さそうね。心配しなくとも命に別状はないよ。あいつはそんなにヤワじゃないさ。そうか、よかった。話をするにも待つしかなさそうね。ところでこれからはこのアジトをみんなで使うってことでいいのか？ちょっと手狭になるけど。その方が何かと便利よね。なら各自荷物を整理しましょう。カゲラ、ユイタのことどうするつもりなの？このままうやむやにするわけにはいかないでしょ。ああ、それ言っちゃう？まあ当然か。一応俺なりに考えてるからさ、ちょっと時間くれや。